Hello, everybody. I'm Michael Emmerich. I teach Japanese literature here, and I have the distinct pleasure of introducing our guest speaker today. I'm going to talk a little bit first about him, very little bit about him, because I think for most of us here, he doesn't really need an introduction, and then a little bit about how we were able to get him here. The speaker's name is Professor Toeda Hirokazu. He teaches Japanese literature at Waseda University. He's a professor there and is also the dean of the Cultural Affairs Division, which means that he's very involved in doing all kinds of very excellent, exciting, and productive things beyond just research. He's a very important figure in Waseda and is contributing to all kinds of things on campus there. His research covers all kinds of different fields. He's published a book recently about Iwanami Shigeo, the publisher of, or the person who started Iwanami Shoten, the famous publisher, academic publisher. An earlier book is Odan Suru Bungaku to Eiga, about the kind of intersection between film and literature. So he works not only in literature, but also in film. He's also written about literature under the occupation, which relates, of course, to his talk today. He's moving back slightly before and then slightly after, I guess. Actually, well, I guess today is only after. But media regulation and the battle over literary expression in 1940s Japan is his title today. So he's going to be drawing on that research today. We were able to bring him today in part through co-sponsorship with the Terasaki Center here at UCLA, but also as part, as in fact the first event of a big new exciting project, you saw this on the poster if you saw it, the Tadashi and I Initiative for Globalizing Japanese Humanities. We were fortunate enough to receive a large gift from Tadashi and I, who's the CEO and president of Fast Retailing, which is the company that owns Uniqlo. So over the next 6 years, we're going to be doing all kinds of things as part of this project, and this is the very first event. So it's doubly or triply exciting to be welcoming Professor Toeda Hirokazu today. I hope you'll join me in giving him a round of applause. ただいまご紹介に預かりました早稲田大学の豊田です。どうぞよろしくお願いいたします。今マイケル・ミルク先生からご紹介に預かりましたように、今回今お話しくださったマイケル・ミルク先生、それから聖地リビット先生、そして、東京ダッシー先生はじめUCLA の、スタッフの方々にお招きいただきまして本当にありがとうございます。それで今のマイケルの話にありましたように、寺崎センター、それから今回最初のプロジェクトになる柳井正しいイニシアチブの、後編ということで、大変、素晴らしい機会をいただきました。で、今日は40分ほど、皆さんに、申し訳ありません、日本語でプレゼンテーションさせていただきたいと思います。で、スライドを作ってまいりましたので、スライドをご覧いただきながらこれから40分お付き合いいただければというふうに思います。で、UCLA の、ブルーの色を使ってみようかと思ったんですけども、さっき政治と話してみると、やはり UCLA のブルーというのは非常にこう真似ができない、大変綺麗な色なので、どうしてもちょっとニュアンスが違ってしまって大変申し訳ありませんが、重要なところはブルーで示しておりますので、どうぞご覧いただければと思います。それでは始めたいと思います。1940年代の日本のメディアの問題を取り上げるときに2つの検閲が関わってくるんですけども、そのことを、明確にするために1940年代ということを掲げましたが、もう少し広く20世紀の初めくらいから2つの検閲を中心にしながら、この2つの検閲とそれから文学とのさまざまなこう葛藤の問題を考えていきたいというのが今回の講演の目的になります。で、一応講演の内容と目的をこのように大体流れを示しまして、でまずはじめに講演の目的ということで、これはお配りしましたとか、チラシができていますので、そこに書かれてあることとほとんど重なるんですけども、
第二次世界大戦前から戦中にかけて、日本で実施されていた内務省の帝国日本における内務省の検閲と、それから戦後占領期の日本で、アメリカ軍によって行われていた GHQ の、検閲があるんですけど、その2つを取り上げながら、今日は20世紀前期の日本の文学の言論統制の問題というのを考えていきたいというのが講演の目的となっています。それでは早速具体的に内務省の検閲時代から GHQ の検閲の時代へとこう移るような形でたどっていろんな問題点を引き出してみたいというふうに思います。これは黒島伝次というプロレタリ文学の作家の書いた「渦巻けるカラスの群れ」という小説があるんですけども、雑誌改造という総合雑誌に掲載された本文のコピーをこのようにお示ししました。左側のところに点があるんですけど、これが当時一般的に行われていた伏せ字というものです。で、改造というのは伏せ字が一番多い雑誌ということで有名なんですけども、ご覧いただくと分かるようにはっきり言ってその改造のこの伏せ字に何が書いてるか私も分かりません。多分どなたも分からないんではないかと思うんですけども、この伏せ字は内務省の検閲官が実際にこのように付けたものではなくて、内務省の検閲を意識した出版社の編集者が自主的にこのように伏せ字を使うという、自己検閲というふうにも言われますけども、そういう自主規制が行われたその証になります。で、研究をするにあたって大変困難なのは、この伏せ字に何が書かれていたかというのが、ほとんどわからないというのが大体研究する方としては困ったことになるわけですけれども、いくつかこの伏せ字の部分をちゃんと検証することができる手立てがあります。それを次に見ていきたいというふうに思います。その前にこの時代の内務省の検閲で問題となるその検閲 の, 大きな2つ の, その類型を確認しておきたいんですけれども、一つは安寧秩序敏乱出版物に対して、下される安寧秩序を妨害するということで検閲される問題、これは政治に関わる政治思想に関わる問題を安寧というふうに、安寧秩序を敏乱する、あるいは安寧秩序を妨害するということで、禁止されしていました。それからもう一つは風俗回覧出版物に対して、される風俗を回覧したことによる、出版の差し止めの問題がありますけど、これは風俗っていうふうに、言われたりします。あるいは安寧秩序と、あるいは風俗回覧と言われたりする場合があるんですけども、この風俗の場合は大体性的な表現であるとか非常に残酷な表現とか世の中を社会をの秩序を満たしていくようなこう風俗に関わるものについて言われて、いました。この2つが、安寧秩序をこう乱していくもの、それから風俗を回覧していくものが、内務省の検閲において、厳しくチェックされていたものになります。さっきの黒島伝次の場合ですと、どちらかが実は分からない、消されてしまっているので分からない、想像はつく可能性はあるんですけども、明確とはならないということがあります。それでは明確になるケースをちょっとこれから皆さんにご覧いただきたいというふうに思います。で、横光理事という、20世紀前期に大変活躍して、文学の神様なんというふうに言われた作家がいるんですけども、その作家が改造、先ほど見ていただいた改造に連載していた上海っていう小説があるんですけども、これは少し前にちょうど直筆原稿が発見されて話題となったんですけども、この原稿を見てみると伏せ字になっているところがどのように、伏せ字にされていくのかということが明確になってきます。で、それをご覧いただきたいと思います。これは改造という先ほど見ていただいた雑誌に示された上海の連載の一部で、ちょっと小さいのでご覧になりにくいかもしれませんが、点が振られている伏せ字がかなり見られるものになります。で、その一部を抽出してみましたのでちょっとご覧ください。こんな風になっています。で、ブルーの部分が伏せ字になっていたところ、そしてその後に括弧で示していますけれども、その括弧の部分がこの直筆原稿から何が書かれていたかというのが明確となった、その部分を復元してみました。
で、これをご覧いただくと、先ほどの、風俗解なんじゃないですか、何かを壊すということに対して非常に、あるいは何かをかき乱すことに対して内務省は厳しかったわけですけども、何をここで壊しているかというと、こういう機械を壊しているとか、あるいは何かを破壊しているということ、それから見ていただくと分かるように、法人を攻撃する、日本人を攻撃している場面ですね、そうすると法人という文字が消されている。あるいは、反共産派っていう、共産って言葉も大体、消されるんですけども、このように、この場合というかストライキですね、ストライキの場面で、実際に、ここでは中国人の労働者たちが、その日本の資本の工場の機械を壊していく、その場面に非常に多くの不正字が使われていくことになります。でストライキの場面で物を壊しているところでの、器物を破損するところですね、その表現と、それから法人、日本人が攻撃されているところがこのように消されていくという傾向が伺えます。それからもう一つ指摘できるのは共産という言葉です。これはほとんど、過剰なぐらいですね、この言葉は消されていくという傾向がこの時代にはありました。でそれでこれが違う場面になるんですけども、直筆原稿における、出版社の編集部で、原稿に手を入れたその伏せ字の指摘です。この赤の部分、真ん中のところにあるんですけども、大抵の場合は原稿にこのように実際に手を入れることは少なくて、構成刷りに手を入れてそして伏せ字にされるケースがあるんですけども、ご覧いただくと分かるように真ん中のところで赤の字で47時削除っていうふうに出ています。このように先ほどの点によって不正字を示す場合もあれば、このように削除した字数を示す、なんか非常に律儀なところがあって少し滑稽な感じすらするんですけど、消した字数まで書いてある場合があります。でここの部分を復元してみると非常に面白いことが分かってまいります。で何が消されているか、今の部分ですけども、上のところに原稿の場合ですね、原稿に何が書かれていたかを示しました。でお読みいただくと分かるんですけども、これはネズミのことについての表現です。ネズミが人間を食べてしまうという非常にこう残虐な場面ですね、そこのところをこのように47時削除というふうにしてしまって雑誌に掲載されます。まあ、現在の感覚から言うとこの部分が削除対象になるということは非常に分かりづらいんですけども、当時この内務省の時代であればこれでも削除対象となっていたということがよく分かってまいります。それから興味深いのは最後の単行本なんですけども、単行本になると伏せ字があったことを作者が書き換えることによって、作品を書き換えることによってなくしていく、伏せ字を消していくという自主規制をしていくんですね。ですから最初に原稿に書いた段階ではかなりこのような具体的な表現が示されて、そして雑誌の段階で編集者による自主規制によってこのように47時削除されて、そして単行本に入れるときに今度は作家が削除していることをやはり消してしまうという規制を、自主規制をしてしまう。ですから自主規制の連鎖がここには起こってきていて、でそして自主規制をする主体というものも、出版社の場合でもあれば具体的にその出版社に勤めている編集者の場合もあります。それから作家がっていうこともあって、そのこう今言った3つのケースがここには錯綜する形で、存在していたということが分かっています。で横光隆一の上海を見ていくと、やはり芸術とそういうこれからここにはメディア規制ですね、芸術とメディア規制の間で葛藤しながら最終的にこういう伏せ字の箇所を消していこうとする動きが開口していく、つまり原稿を書き換えていく中で具体的に見えてくるということが分かってきます。これが内務省の検出の時に見られる伏せ字のケースと、それから非常に知識的に規制していくケースがこう関わり合いながら具体的に浮かび上がってくるケースです。それでは今度は戦後の占領期の検閲の方に移っていきたいというふうに思います。でここで特に注目しておきたいのは、事前の検閲から事後の検閲へと変わっていく、その GHQ の検閲の中でも
検閲のシステムが変わっていくところに注目しながら考えていきたいというふうに思います。でこれはご存知の方もいらっしゃるのではないかと思うんですけど、線量機の検閲に関してはアメリカのメリーランド大学に所蔵してあるプランゲ文庫が非常に優れた研究の資料となっています。でこれによって1945年9月から、約4年ちょっと行われていたアメリカ軍による検閲のことを調べるには非常に大事なこの研究機関になっていて、そこでの資料を調査することでまだ明らかにならないさまざまな検閲の問題というのが分かってまいります。で具体的にどういう資料があるか、これはメリーランド大学で撮影させていただいた資料を提示してあります。でこれ先ほど見ていただいた雑誌改造ですけど、ちょっと明るくてご覧になりにくいかもしれませんが、右のところにこれ構成刷りで消されている箇所ですね、デリートってありますね、デリートされている、ここを削除しろという指示があります。でこれは中野重春 の作品です。それから、これはリベラルという雑誌ですけども、やはり右の下のところに消してある箇所があります。これもやはりデリートって書いてあります。これは菊池寛の作品になります。こんなふうに消されていく箇所をですね、GHQ はですね、ここは掲載してはいけないという箇所をこのように具体的に示して、そしてこの構成刷りを前もって出版社が提出しているわけですけど、それをこうね、GHQ から返してもらって、このデリートとされているところを削った上で出版物が出版されるという、そういうプロセスを事前の検閲が行われている時期にはたどっていました。それでは今度は事後の検閲になるとどうなるかというと、事後の検閲の時には出版したものを今度は事後的に GHQ の本部に提出するという形をとっています。そういうふうになった理由というのはここに示してありますように、最初検閲を行っていていろんな抵抗があるのではないかとアメリカ軍は考えたんですけど、それはそうでもなくて非常に従順であったことが分かってきたので、前もって検閲をしていくということどうやら統制が取れるというふうに判断したようです。ですからコストも時間もかからない事後の検閲の方に、もう2年、経つうちに移行していくようになっていったということになります。ですから事前検閲から事後検閲がもう1947年の終わりぐらいにはほとんど雑誌の場合では完了していくということがあります。でその時にどんなふうに検閲が行われていたのかということをちょっとここで確認しておきたいんですけども、プレスコードというのがこれは出版社の側、それから新聞社の側には知らされていて、それにのっとって、ある程度どの表現が掲載にあたって問題になるかということが示されるんですけども、GHQ の方にある検閲指針に関する、そこにある、掲載禁止削除理由の類型というのは示されないで、情報が非常に限定的な中で、掲載をすべきか否かということを判断しなければいけない状況に置かれて、明示的な基準がない中で、出版社それから新聞社は判断をしていかなければならなかったという事情があります。で、これが今度は事後の検閲になればより自主規制をしていかなければならないということが起こってくるわけですけれども、そういう情報が非常に限られた中で自主規制が行われていくので、非常にジェネラスに考える出版社もいれば非常に厳しく考える出版社もいて、厳しく考える場合ですと自己規制が非常に強くなっていくというケースが見られるようになります。でそれで事前検閲から事後検閲の時にどんな問題が起こってくるかということで整理したのが次のスライドになります。で事前の検閲ですと、その上に掲げましたように検閲官によって検閲の痕跡が示されていく、さっき見ていただいたのですとデリートあるいはデリーティッドというふうに書かれている場合もあります。であとは掲載不許可になるサプレスというの、それからあとはパスホールドというふうにこのように指示が示されるので、一つには何がまずいかということを前もって判断してもらうという点での
仕事の進めやすさというのがあったかと思います。でそれが事務の検閲になると、そういうことを先に示してもらえないので、出版社で自主的に考えなければならなくなるので、この自主規制が非常に内面化されていって、監視体制とか監視システムがその個々人のあるいは出版社の中で、それぞれ作られていくという事情が出てきます。ですから過剰に反応する出版社新聞社が出てくるのも、やむを得ないのかもしれませんし、また実際に後で見ていただくケースの中でもそういうことが起こりました。でこんなふうに事後の検閲になることによって、内面化されることによって、起こっていく自主規制あるいは自己検閲というものの問題は非常に今後考えていかなければいけない大変重要な問題であるというふうに思うんですけれども、それをちょっと先に進めながらまた検討していきたいというふうに思います。続いてじゃあどういう表現が規制されていたのか、 GHQ の検閲下でどのような表現が厳しく管理されていたのかということを次に見ていただきたいと思います。でこれは山本嘉次郎という黒澤明が支持していた映画監督のエッセイです。でこれは大変私面白いエッセイだというふうに思うんですけれども、映画を撮影するときに、GHQ によって撮影をしてはいけない、あるいは撮影することが望ましくないという場所とか、あるいはものをですね、かなり具体的に指示されているんですね。でそこに上がっていますように、道路標識とかジープとか進駐部の建物を写してはいけないというふうに言われたりします。それで下の青のところに示してありますけれども、2つにこの山本嘉次郎はそれを明示しています。1つは日本が負けたことを示す、ことですね。それがダメであるということ。次に、日本をアメリカが占領しているという、こういう事実ですね。それがこう表彰として示されないように映画を撮影するというふうに言われていたということ、そのことがここには書かれています。これはおそらく映画だとより明示的に示されることになるのでしょうけども、文学の場合でもほぼ事情は同じで、日本が負けたこと、それから日本をアメリカが占領しているということを示すような表現には GHQ は厳しく指摘をしてきています。いくつか具体例を見ていきたいと思うんですけど、例えばこれは川端康成の命の木という小説なんですけども、左側に構成刷りの一部を示してあります。でそこにやはり5行、ですね、削られているところがあるんですけど、その削られているところを右側の青い部分で示しておきました。これは特攻隊員に関する言及ですね。これが削られてしまっています。戦争に関する表現、こういう特攻隊に関するもので削られたものはかなり見られるわけですけれども、川端康成の小説の中にもそれが見て取れます。それから、次、例えばですね、平林太鼓のこの1年間というエッセイの中で、占領に関する表現で削除された箇所があります。これは下の青のところに示してありますけれども、ポツダム宣言に関して、後の方を少し見てみたいと思いますが、総力戦体制が苛烈極まりないものだったのに対応して、連合軍の占領政策が苛烈極まりないものであることは常識として想像できたということで、帝国日本の総力戦体制が非常に厳しいものであったということを批判すると同時に、連合軍の占領政策も同じように厳しいという同じ表現を繰り返して両方を批判するという文章を書いているんですけども、これが引っかかってしまいます。もちろんこれは後半の方の占領政策に言及したところが引っかかってしまったわけですけども、このようにここに示した約4行の表現を削るように指示されてしまったということになります。それからもう一つ例を挙げておきますと、これは林芙美子の不老児という、これは闇市の部分に関するところになるんですけども、具体的にはこれは考えてみると現在から見ると非常に不思議なことになるんでしょうけど、このチョコレートが問題になるんですね。
まあ、ここのところは特に見ていただくと削られた青い部分には占領軍の兵士は出ていません。どこからかチョコレートを持ってきたりタバコを持ってきてっていうここのところから明らかに文脈として、まあ、占領軍の兵士が子どもたちにチョコレートを与えているっていうそのことを読み手に喚起するということで、削るように指示があったわけです。まあ、このようにかなり細かく規制をしていたという現実が浮かび上がってきます。まあ、こんなふうに先ほど山本嘉次郎の文章で確認いたしました通り戦争に関する表現それから占領に関する表現が厳しくチェックされていましたから戦後日本の作家たちの多くは最近まで行われていた戦争に関して当然書こうとしますしまた現在進行中の占領についても書こうとするわけですけどもそこのところでさまざまな規制が出てくることによって表現をしようとすることとこういうメディア規制との葛藤がかなりいろいろなところで繰り広げられていることになります。しかし見ていただくと分かるようにこれ写真を見ると規制されている表現ですけれども、ジープはちゃんとあります。でこれはもちろん当時の、日本のメディアが伝えた写真ではなくて、アメリカの公文書館でこれを撮影させていただいた資料で、アメリカ軍の方で撮っていた当時の写真ですね。これを見てみるとこういうふうにジープが日本橋の高島屋のところに実際にはあって、こういうものも当時の日本のメディアの中では流通しないような配慮がなされていたということです。例えばこれは日本日比谷の交差点ですけど真ん中にアメリカ軍兵士がいるということはご覧いただくとお分かりになるかと思います。こういう写真がたくさんアメリカ軍に撮られていて、これが当時の日本の現実の一部を伝えていたということです。その現実を伝えてはいけないというメディア戦略が行われているということになります。例えばこれは銀座4丁目になります。真ん中で握手しているのも、これをご覧いただくと分かるようにアメリカ軍の兵士で、そこの銀座4丁目のって書いてあるその柱のところにはタイムズスクエアって書いてありますから故郷を思いながら、自分のその多分故郷のその、記憶を東京の街に重ねていたということが想像されてきます。でこれもそうです。これもタイムズスクエアなんですね。銀座の場合も新橋の場合もこのようになっています。ですから実際の日本の風景を再現することを必ずしも当時の表現者ができなかったってことがこれは映画の場合でもそれから文学の場合でも共通してあったということが確認されてくるように思います。それではじゃあ2つのメディア規制による二重の受難ということで今度はこれまで見てきた内務省による検閲とそれから占領軍による検閲とが交錯する地点それがどんなふうに重なり合った時にどんな問題が起きるかということを一部皆さんにご覧いただければというふうに思います。例えばこういう例があります。検閲による二重の規制と受難ということで私もこれを知った時には大変驚きましたし非常にこう滑稽だというふうにも思いました。本田修吾という評論家がいるんですけども近代文学家の有名な評論家が初一揆の記念という評論を1947年占領期に書いています。でそこで戦前の倉原惟人というこれはもうプロレタリア作家あるいはプロレタリアの評論家として有名ですけども倉原惟人が芸術論という本を1932年、戦前ですね中央公論から刊行していてこの時期は内務省の検閲が行われていた時期でこのように伏せ字がたくさんあったんですね。でここではバツバツという伏せ字がいろいろなところで使われていたんですけどもそれを今度は GHQ の検閲では伏せ字をなくせっていうふうに言われるんですね。でこれは本田修吾からすれば当然戦前のものを引用してそれが原点通りになって、
いればそのままにするわけですけど、原点通りであったとしても伏せ字はあってはいけないというふうに GHQ の方は考えて、そこに字を入れてくださいというふうに言われるんですね。でそれ的確に字を入れるわけですけども、まあ、下にあるような4つのケースを今具体例として示しました。バツバツ的観点というのは、これは革命的観点というふうに置き換えられてきますし、それからバツバツ主義者、これは共産主義者という、そして、プロレタリアートと、そのこれは不思議だと思うんですけど、その党でダメなんですね。昔は内務省の時はいかに共産党に関する弾圧が厳しかったかってことがよく分かってくると同時に、これも党をあえて入れるようにということで、じゃ GHQ は何を恐れていたか、何を恐怖として感じたかというと、空白ですね。空白があること、そして、何かが消されてあるということですね。消されてあることを示すことが GHQ の方では非常に、注意深く排除しなければならないことだったということが明確になってきます。そして最後のところも革命的なということで、内務省の検閲の場合ではある、忌避しなければいけない、避けなければいけない表現というものを伏せ字という、点とか罰とか、あるいは実を示すなどに、やり方いろいろありますけれども、そのようにして、読者の目に触れないようにさせていくという検閲をさせていたんですが、していたわけですが、今度は GHQ の場合では逆に伏せていることを示してはいけないということですね。ですから伏せ字というのは GHQ にとって最も避けなければいけない表現であった。それが内務省の時代であったとしても、消してあるってことを、検閲をしてあるってことを示すことがダメであるというふうに考えていたという、その大きな違いが、この内務省とそれから GHQ の検閲を重ねてみていくことで明確になってくるように思います。でこれと関連する事例でいうと、高見淳が記した日記があるんですけども、その日記の中で、エピソードを紹介しています。これは空白の恐怖、痕跡の消去というふうに私は一応タイトルとして掲げましたが、これは今でもやると思うんですけれども、例えばここにある行った劇場、〇〇劇場というところをですね、普通文章でも書くわけですけども、占領軍からは〇〇ではいけないから何か入れてくださいっていうんですね。でよくこれ匿名にする場合で使いますね。バツバツ、そこにあるバツバツちゃんをというふうに書いてあったり、それからまるまるちゃんをというふうに、あえて名前を示さないで、表現することは一般、でも行われることなんですけども、こういうまるまるであるとかバツバツであるというところは伏せ字を管理するということもあって、そこに具体的な固有名、あるいは土地名前を入れたりするということによって、空白をなくしていくということですね、消去しているということを、想像させないような、そういう対応を迫られていくということがあります。ここに高見淳は非常に滑稽で愚劣であるというふうに感じていたということを示していますけれども、それぐらい GHQ の検査徹底して、こういう空白というものをなくしていくような、あるいは削除していることを示すようなことのないように、あるいはそれが GHQ の占領下で行われていなかったものでも、そういう検閲を想像させるようなものを全部排除していくようなメディア検閲を行っていたということが分かってまいります。さあそれでは次に喚起される過去の検閲システムということで、これもまた2つのメディア規制と関わる、あるいはそれがどのように関連してくるのかということを見ていくということにいたしたいと思います。でこれは具体的な雑誌を一例として掲げてみたいと思います。これは人間っていう戦後に刊行された、非常にクオリティの高い文芸雑誌であります。でご覧いただくと分かりますように、非常に著名な作家たちが書き手として並んでいるわけですけれども、ここにお示しした写真は、これはチェックがあることからも想像できるかと思いますけれども、GHQ の検閲のチェックが入った構成刷りのコピーになります。で何をチェックしてたということがここから分かるんですけれども、でこの雑誌は実は検閲を考えるときに非常に興味深い事例を私たちに提示してくれています。でそれを見ていきたいというふうに思います。で、これは人間の創刊号の表紙なんですけども、
でこれは須田国太郎という当時京都帝国大学の教授をしていた画家がいるんですが、その画家が描いた絵を編集長が、この人間の編集長が大変気に入って、これを表紙に使いたいというふうに考えたんですが、この表紙が GHQ の検閲で引っかかってしまいます。でその時の考え方の違いが、下に青で示してありますけれども、表彰の解釈の文化差になっているということが分かっております。具体的にはどういうことかというと、GHQ の方はこの後ろ手に縛られているかのように見える、人間が2人いるのは囚われている日本を表彰するのでダメだって言うんですね。で確かにアメリカのドラマや映画見ていると、逮捕される時にはこうやって後ろに手を、組まされて手錠をかけられますから、そのイメージを喚起したんだろうと思います。しかし編集長の方は全く逆で、未来を見ている2人の人間が、これ男女のイメージだっていうふうに、木村徳造という編集長は書いてるんですけど、未来を、見ているその男女が、男女をですね、その男女を後ろから写している絵で、これから日本が再生していくにあたって、非常に効率的で素晴らしい絵だと考えたっていうんですね。ですから、この編集長が考えた、捉え方と、それから GHQ の検閲官が感じた感じ方とは全く逆だったということで、ここでかなりコンフリクトが起こります。でただコンフリクトが起こって、最終的には、最初の半年ぐらいはこの表紙が使われていて、交渉が随分行われたみたいですね。そしてその時の担当官まで実は記録が残って分かるんですけども、アメリカ軍の将校の女性の将校だったっていうんですね。女性の将校と、対話をしながら自分たちの主張をちゃんと伝えていったところ、かなり理解を示して、くれて、そして、掲載が可能になったっていうことがあります。内務省の検閲の時代とはやっぱり違っていて、アメリカ軍の検閲の場合、非常に交渉によっては、将校によってはですね、将校によって非常にこう交渉をきちんとしながら議論を重ねた上でということがあったということ、これも非常に大事な点ではないかと思いますけれども、それで、この表紙は約半年間使用されることになったわけですが、しかし、ここにも検閲をめぐる理解の違い、文化差が伺えるということになります。そして雑誌人間というのは、ここに掲げましたように、さっき言った通りですね、結構水準が高い雑誌ということで、その後の近代文学を考える上で、主要な雑誌として記憶されているものです。そしてこれは興味深いことに、GHQ がどんな雑誌を調査していたかっていうことの、これはデータが残ってるんですけども、そこにあるように、文藝春秋、中央公論、ダイヤモンド、改造、近代文学など、主な当時の雑誌を、厳しく GHQ が調査をしていたってことが、このサーベイから分かるんですけど、その中に人間という雑誌も入っていました。で発行部数までもそこに書いてあるんですけども、でそしてこういうふうに、主要な雑誌12冊について調査が行われていたわけですが、その主要雑誌12冊の中に人間は入っていたということが分かります。で、検閲の状況を調べてみたんですけど、これを見ていただくと分かるように、1年目は創刊されて1年目は2回に1回は検閲されてしまった号があるということで、かなり検閲を受けていたということが分かると思います。それが今度ここ見ていただくと、翌年になると減るんですね。でこれはだんだん検閲が内面化されていくというふうに先ほど申しましたけども、この、編集長がどういうものが検閲に引っかかるかということを理解をしながら、検閲をされないように、対応していったっていう、まさにこう GHQ の検閲が本当に内面化されていった様が伺えるわけです。そのように検閲がどんどん減っていくのは、このように検閲のレッスンですね、そのレッスンを受けるような形で出版社が対応していったことによることが大きいことが分かります。さあそれではこれは作っていただいたそのチラシに、採用されてましたので、もしお目に留まった方もいらっしゃるかもしれませんが、人間の創刊号で小宮豊孝という、これは夏目漱石の門下の代表的な一人ですけども、小宮豊孝の印刷されなかった原稿の構成刷りです。左のところにあるように、ここも削除するように×が記されています。
さあそれがこのようにですね、見ていただくと右側がこれは構成刷りです。そして左側がこれは実際に刊行されて流通したですね、雑誌人間の紙面です。ちょっと見えづらいかもしれませんけども、なんと編集長は、鉛版という印刷する時の版ですね、版を削ってしまうんですね。江戸時代だとよくあるんですけども、江戸時代はその版木を削ってしまって出版するケースがあったんですけど、それと同じような形で、鉛版をこう潰してしまって見えないようにすればいいだろうというふうに考えて、まあ、時間がなかったこともあってこのような形で出版をしたら GHQ から呼び出されて大変厳しい、指摘を受けます。で GHQ の場合はこれでは検出されていることが分かってしまうというふうにですね、だからちゃんと分からないように削らなければいけないのに、これではどのような言論統制が行われているかはっきりしてしまうことによって検出が実際に行われていることを世間に示すようなもの、まさにその通りですね。そういうふうに宣伝をすることになるので、絶対こんなことはしていけないって厳しく批判されるわけです。でしかしでもこれは戦前の検出と戦後の検出の違いがはっきりと、この紙面に表れているという点では興味深いというふうに思います。当然編集長の方とすれば伏せ字の記憶がまだ生々しいわけですから、問題となるところは伏せてしまえばいい、そこはこのように削ることによって、示してしまえばいいというふうに考えたわけですけども、 GHQ の方では示すということがやはり問題であるということで、2つの検閲の間での葛藤というのがここでは伺えるようになってしまいます。そんなことがここからは見えてまいります。でどういうところを削られたかというと、東京大空襲、それから日本上陸作戦に言及した箇所がダメだということで、下に掲げてあるように、削除をするのではなくて、単に紙面を黒く塗りつぶしているところは問題だということで、さっき指摘した通り、明示的でないような対応をこれからするようにということで、厳しく注意を受けることになります。さらにはここには江戸時代の版本に対する検出との連続性というのが伺えるのかもしれません。でそれではちょうど大体40分ぐらいになりましたので終わりということでまとめておきたいというふうに思います。これまでご覧いただいたスライドからいくつかポイントだけを抽出して今後の課題ということでこれから研究していく上で留意していきたいという点をまとめておきたいと思いました。一つは、新しい資料の活用ということで、上の方に掲げたのは最近さまざまな電子データが公になってきています。例えば昔ですと原稿ですね、作家の原稿というのはなかなか外に流通しなかったんですけど、最近はデジタル化によって、非常に多くの人たちに、容易に見てもらうことができるようになりました。それから下のところはデータベースが充実して、そしてさらにこれもフリーのデジタル資料がかなり見られるようになってきているんですけども、この2つを新しい資料という点では指摘しておきたいというふうに思います。例えばデータベースの下のところにある20世紀メディア情報データベースは非常に活用しやすくて、昨日一昨日ですねスライドを作っていたときに、源氏物語だとどれぐらい、件数がヒットするかというふうに調べてみると、占領期のこれデータのデータベースですから、占領期の、主に雑誌そして新聞にどのような項目が上がっているかということですね。それが簡単に検索できます。で源氏物語は272件、そして平家物語が45件なんですけども、これは戦前だと全く逆になります。戦時中であると平家物語の方が断然数が多くて、源氏物語は極端に少なくなります。これは不経済の問題にも関わるということなんですけど、戦後の場合は逆に平家物語は軍事的であるということで、あまり取り上げられない、あるいは検出の対象になることが多かったということがあります。これは歌舞伎が禁止されていたことと、ある時期まで禁止されていたことと関わりがあるだろうと思います。逆に恋愛物語として、恋愛の物語として源氏物語は戦後の民主主義の中では所要されていくっていう、それがこれ数字でも確認できるのではないかと思います。こういう検索はいくらでも可能だという点が興味深いというふうに思います。
でこれはさっき見ていただいた原稿ですね。これはこういうふうに原稿を見ることによって伏せ字が何であるか、伏せ字の箇所の表現を再現できるというプラスがあるということを確認したと思いました。それからあとこういうふうに検閲件数をこれまた調べてみたんですけど、どんなふうに推移しているかということで、まあ、一応右肩上がりになっているんですけども、波が寄せては返すような感じで、こう増えては減ってというこう、まあ、状況というものをここから伺えるのかもしれません。まあ、せめぎ合いが行われていると言ってもいいんでしょうけども、 GHQ の検閲とそれから出版社それから新聞社とのやり取りというのがここに映し出されているようにも見えます。で一番やっぱり増えたところはここの1946年、になってからだなという、まあ、検閲のシステムが確立した頃になってからやはり検閲の件数が増えていって、まあ、大体500から600ぐらいのあたりで、まあ数が落ち着いていくのだろうと思います。でこの右側の端のところからは今度は事後検閲に移っていくので、この検閲件数の推移というのはもう極端に減っていくということになります。それから問題点ですね、今後考えていくべきだろうと私自身が考えている問題点として3つ掲げております。交錯する検閲ということで、1点目はこれまでの日本近代文学における検閲の研究の多くは、内務省かあるいは GHQ を研究する、まあ、ものが多かった、まあ、それぞれが研究され始めていた。まだ歴史は非常に浅いんですけども、それぞれの研究で優れたものは出てきているように思います。しかしこれからはおそらくこの研究の成果、優れた研究成果を踏まえながら、内務省と GHQ の検閲とがどんなに交錯していたのか、あるいはその際と一致、あるいはどういうふうにこう相関していたのかということを考えながら文学テクストを考察する必要が出てくるだろうというふうに思っています。でこれは例えばさっき見ていただいたこういうところにもあります。これなんかもやはりこの2つがどのように交錯するかということを考える有効性を示す一例だというふうに思います。それからもう一つですが、引き裂かれた言説空間ということで、これも戦後の言説空間を考えるときに、まあ、内務省の検閲と GHQ の検閲を関連付けたときに見えてくる可能性の部分ではないかと思います。でこれまでの研究でいうと、まあ、内務省の検閲あるいは帝国日本の統制から解放されたというふうに戦後が位置づけられてたのに対して、それからその後江藤淳さんによって、しかし GHQ の検閲によって言語空間が閉ざされていたっていう認識が出て、まあ、この両方の間でこう議論が進められてたというところがあるんですけども、まあ、今まで見ていただいた資料をからもですね、まあ、これが非常に引き裂かれた言説空間であるということが分かります。もちろん解放されたところもあれば、閉ざされていくところもあって、まあ、その両方を見ながら当時の言説空間をたどっていくということの有効性というのを強く感じた次第です。まあ、例えばその一例としてはこういう、先ほど見ていただいたまあ、人間の相関法からも伺えるのではないかと思います。それから3番目なんですが、秘匿される自主規制ということで、まあ、内務省 GHQ 検閲するいずれの場合でも少なくない自主規制の事例があると同時に、新聞社出版社などの、マスメディアそこで勤務する記者編集者のみならず表現者もまた関与することが十分にあるということを書きましたけれども、これは自主規制が戦前の検閲でも戦中の検閲でもそして戦後の検閲でも非常に多かったということからか、このように掲げた次第です。自主規制の問題あるいは自己検閲の問題を非常にこれから重視して調べていく必要があるだろうということです。しかしそれは秘匿されると書きましたけれども、大体消し去られていくあるいは記憶に残らないという形で、あまり、まあ、顕在化してこないという問題があります。それを最後に、具体例を一つだけ紹介して今日のプレゼンテーションを終わりたいというふうに思います。で、具体的にはこういう例があります。朝日新聞による自主規制の事例、これは最近の例ではもちろんありません。戦後すぐの時に、川端康成の舞姫という小説が朝日新聞に連載されるんですけども、その第29回に対して、朝日新聞社はこれは風俗回覧にあたるあるいはわいせつ物頒布罪にあたるっていうふうに判断をして、そしてその理由を GHQ の検閲として、まあ、川端康成に示して、そして、掲載されなかったっていうケースがあります。
これは非常に難しい判断を迫られるケースなんですけども、メディアの方で、まあ、風俗回覧、わいせつ物頒布罪、それから GHQ の検閲のこの3つが錯綜していたために、どれに該当するかが明確にならないまま、しかしこの表現は問題だから規制をすべきだというふうにしたようにも見えますし、逆に風俗回覧わいせつ物頒布罪に当たるけれども、しかし規制をするためには GHQ を活用した方がいいというふうに判断したようにも見えます。まあ、そのあたりの、最終的な検証というのは今後していかなければなりませんが、しかし複数のこう検閲を、この時代やはり考えながらメディアが対応せざるを得なかったということが分かってくる事例であると同時に、自主規制のあり方というものを非常に錯綜する形で示している興味深いではないかというふうに思います。そういう例が実際にまだまだあるので、これからこの問題をよりこう具体的な資料に基づきながら検証していく可能性を強く感じた次第です。ちょうどだいたい与えられた時間の40分から45分がなりましたので、今日の私のプレゼンテーションはこれで終わりにさせていただきたいと思います。どうもありがとうございました。素晴らしい発表をどうもありがとうございました。質疑応答の時間に入りたいと思いますが、いかがでしょうか。きっと、非常に刺激的なご発表でしたので、質問はたくさんあるかと思いますが、どうでしょうか。鳥先生、ご自分でお選びになりますか。いい。じゃあどうぞ、質問してください。はい、おっしゃる通りです。戦後占領期は時代物はほとんどダメだったのをおっしゃる通りで、例えば仇討ち物なんかはもちろんダメです。それから大体お侍さんが中心ですよね。軍人として考えられますから、時代物はほとんどダメだったっていう。それから封建主義っていうのが、もう大体 GHQ の占領下では否定されますから、おっしゃる通り時代物はほとんどダメだったっていう時期が続きます。はい、ありがとうございました。機械を潰せというところに機械という字が伏せてある例がありました。はい、それ機械という字を伏せてしまうと、かえって読者の想像力が走って、例えばそこには日本って書いてあったり、はい、可能性が考えられるんですが、僕なんかそれを見てそうかと想像するんですが、そういうことをこう例えば伏せ字を入れた編集者がそういう効果を考えて、あ、はい、大変するご指摘、私もあると思います。編集者はもう伏せ字になるということを覚悟しながら、それで読者にどう読まれるかということを非常に創造的にしていたという面があるので、消すことによって、しかし読者がこれを読めるのではないか、あるいは別の読み方を、するのではないかということもしていたというふうには想像できると思います。ですから非常にそこに錯綜した状況が私は見て取れると思うんですけども、GHQ、この場合で内務省です。内務省を意識しながら伏せていくけども、読者との関係の中では読者にきちんと読ませていこうと、消しながら読ませていくような、そういう状況というのは確実にあったんじゃないかなというふうに思います。そこの部分はぜひまたさらに検討したいなと。ありがとうございました。単行本は1932年昭和7年にまず改造社から刊行されます。でその後1935年ですね、これ昭和10年なんですけども、また決定版ということで書物展望者版というところから刊行されて、そこで、さらに伏せ字が減るんですね。ですから改造社版でかなり伏せ字を減らしたんですけど、また少し残ってしまったので、書物展望者版、昭和10年に刊行された書籍ではもうほとんど伏せ字を消していくんですね。やっぱりですから作家っていうのはどうもやっぱ伏せ字がある本を芸術的には出したくないっていう、当然そういう願望があると思うんですけども、そこでやっぱりどうしても内務省の検閲とのせめぎ合いが常に行われるということが、芸術かメディア検閲かっていう、そういう戦いなんだろうと思います。ありがとうございました。
政治をやりたいことは、なんか私立であるとし、あの、私立であるから政治はいらないとか、そういう理由は、あの、いたしないでしょうか。あ、そうですね。あそこのところは非常に興味深いですけどね。あの、どちらが正しいでしょうかね。原点に忠実な方がいいのか、あるいはもともと入ってたからいるべきと考えるのか、どうでしょうかね。よく戦前の検査の中で、あの、いろいろエロガルナンセス、はい、あの、歴史的な資料であるから、あの、検査される必要はないとか、はい、そういう場合はありますけど、なんか特にあの1930年代であったから検査されたのかなと思いますが、うん、そこの判断どうですかね。まあ、GHQ の場合は事実からということよりむしろ、あの、不正事に対する恐怖というか、不正事を非常に嫌っていたということがあるので、不正事をなくすということが主になっていた感じがしますね。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。あの、お答えとしては、あの、重なり合うところもあるけど、それぞれやはり GHQ 独自に調べていたというところもあります。ですから、例えばまず、あの、さっきのサーベイの問題でいうと、あの、そこに上がってた雑誌を内務省もかなり、あの、チェックしていたものと重なると思います。ただ、あの、GHQ はその内務省時代 の、 その出版関係の人たちインタビューをしながら、しかし独自に、あの、かなり調査をしているので、私の見る限り GHQ の調査も非常に行き届いている感じは、あの、いたしました。それから、あの、平林妙子とか、そうですね、あの、あそこに上がっている作家たちについても、そうですね、作家名ということでは GHQ では、あの、調査官、あの、例えば、あの、実際にこう検出に担当、まあ、かかった人たちは日本人も雇用されていましたから、そこでの情報では、あの、ある程度分かるわけですけども、あの、まあ、しかし、上官の方になっていくと、まあ、作家が誰であるかはあまり分からないことになります。で、そうするとやっぱり読んで表現上の問題の方をきちんと指摘してくるということがあるので、作家名でということは、あの、先生の内務省ではかなりあると思いますけども、GHQ の場合では意外とそれは、あの、内務省に比べると弱かったかなというふうに思います。重なり合うところはもちろんあるんですけども、GHQ の方が、あの、相当、あの、きちんと、リサーチをして、何重にもこうチェックを重ねているという点で、相当したたかな検査を行っていたという感じがします。どうもありがとうございました。はい、はい、はい、あの、断片的には、あの、いろいろあると思います。あの、特に出版の問題で調べられている方は、あの、いらっしゃると思うんですけども、やはり、あの、インパクトという点で江藤さんが文藝春秋から出された本が、あの、
相当研究費用の中で力を持ったということはあると思います。例えば少し前シカゴ大学でした奥泉さんとか図書館で非常に活躍された、そういう方々非常にきちんと早い段階から調査されていましたけど、そういう、 こう研究調査があって江藤さんのような仕事が出てきたと思いますので、ですから答えとしてはそれ以前からも重要な研究というのは積み重ねられてきたというふうに思います。はい、書き手の方からということですね。書き手についてはある程度はあります。多くはないんですけどもいくつかあります。で、これ興味深いことだと思うんですけど、検閲に関して作家って意外と言及したがらないですね。ですから調べていくと編集者の解雇とか回想の中では結構出てくるんですけど、作家はむしろ検閲されたってことは勲章にはならなくて、むしろ検閲されたことに対しては非常にネガティブな感じを持っていることもあって、あまり書きたがらないことが、特に公にするものについては書きたがらないものがあったと思います。例えば例外的なのはさっきの日記ですね。高見純の日記のようなところでは、そのことを書いているということは見られるんじゃないかと思います。アメリカが撮ったいろいろな写真ですけれども、はい、それは日本では公開されませんでしたけれども、はい、アメリカでは公開されていたんですか？そうですね、公開され出版されたものもあったというふうに友人のアメリカ人の研究者からは聞きました。でただ日本ではそれが流通しなかったっていうこともあると思います。やっぱり持ち帰った、それは写真を撮った兵士たちがそれでその写真をもとにこう本を出版してたりとか、あるいは手記を出版したりってことがかなりあったっていうふうに、でこれまだ実はあまり調査が進んでないようなんですけども、ですから、当時の日本の状況をアメリカから見るのと日本の中で見るのと全然違ってたんだろうということはよく分かってきます。それと関連して、はい、私の方から質問です。はい、なぜ検閲を行うのかっていうのは非常に面白い問題だと思いますけれども、今日ご発表の中では内務省の検閲と、戦後の GHQ の検閲というのは随分、その体制というか施行しているところが違うというのがあったんですけれども、特に GHQ に関しては非常に不透明なところがあるように、思ったんですけれども、特に実は、従来は例えば侍とかそういうのがあったりとかっていうのはある意味よく分かるんですけれども、チョコレートをもらってた兵士からチョコレートをもらってたっていうことはどちらかというとアメリカに対して、ひょっとするとポジティブな肯定的なイメージを読者に持たせる効果があるかもしれないのに、それもダメだというのはどうしてなんでしょうか？そこは私とても面白いと思うんですけど、多分そこ非常に文学的な解釈、人によっての解釈が相当異なってきます。例えば今のチョコレートに関しては占領されてるからダメだという視点からすると、確かに占領喚起する表現でダメだという判断が成り立つと思うんですけども、政策としてはチョコレートをあげるそのアメリカ人に好意を持つ読者が多いとすれば効果的かもしれないということですよね。その判断ってやはり、その検閲官、現場の検閲官から上官にこう持っていくわけですけど、そこで最終的に判断がされるので、多分私はそこ非常に個々の読者の読み方の違いによって結果が異なってきたんじゃないかなというふうに推測しているんですけども、じゃあ完全にこう GHQ はここにいない、占領されていない、日本は占領されていない印象を与えようとするっていうわけではなくて、場合によって日本が占領されているということを完全に隠蔽しようというか事実を消そう、とする検閲官もいればそうではなくて、チョコレートだったらいいんだっていう肯定的な、はい、イメージを与えるようなものだったらいいんだっていう、そういう、基本方針としては占領されてることはダメだけども、個々のケースとしてはチョコレートであれば今言ったような判断が分かれる可能性はないわけではないかなというふうに私は思います。でも基本方針はアメリカの場合ははっきりしていて、戦争に関する言説と占領に関する言説はやはりまた日本が混乱に陥る可能性もある、非常にですからリスクの高い言説だから、これから統制をして民主主義国家に日本を変えていくためには
その言説が日本国民に何かの形でネガティブな印象を与えて、より例えば反乱が起きるとか、そういうことを非常に恐れて、統制のために占領されていること、つまり屈辱的な占領であるというふうに取られていくのはネガティブなわけですね。それから戦争に関しては、近未来の戦争を喚起することによって、また再び戦争が起こるかもしれない、あるいは反乱が起きるかもしれないということ、そのことを非常にこう注意して、だから自治権の建設は非常に目的がはっきりしていて、でそうならないための政策として行われていたの で、今のチョコレートの場合も、その政策にかなうかかなわないかという判断が個々によって違う可能性はあるから、だから好意を持ってもらえるとすればいいんでしょうけども、占領されているということを読者に感じさせるということであれば、屈辱的だと感じさせると、それはネガティブだからダメだというふうに、考えたんだろうというふうに思います。はい、ダメージの問題もあって、はい、占領軍のダメージの表現禁止されていました。ああ、なんか闇市はそうですね、ドキュメントなんか読んだら闇市に対してはやっぱりチェックが入ることが多いですね。はい、検閲制度が終わったのが1949年、はい、でも占領はまだ続いています、はい、その段階ではその表現には大きな変化が見られました。それからまた1952年に占領が終わって、その後大きな変化が見られますでしょうか。ありがとうございます。非常に今大事なところを質問してくださいました。49年に一応は終えるんですけども、実は全く終わったというわけではなくて、例えば非常に右翼的な雑誌とか非常に左翼的な雑誌で GHQ を注意しなきゃいけないメディアについてはかなり厳しくチェックが、あるいは例えば部数が多い新聞ですよねに関しては GHQ は継続して注視はしていく、形としては今までのメディア検閲は一応終了していくような形にはなるんですけども、52年まではちゃんとチェックをしていくということになります。それから52年以降、占領が終わってからっていうのはこれはとても面白いと思うんですけど、非常に、いわゆる日本的なものがもう一回復活してくるということで、占領が終わることによってもう一度日本の再発見というのが行われていて、ある意味では保守化していくというのも言えるんでしょうか、そういう傾向というのが見て取れますし、あとは内務省時代の検閲官たちがまた現場に戻ってくることによって、内務省時代の検閲と非常に似たようなことが起こるようになります。例えば、一例として挙げるとチャタレ夫人の裁判がありますね。あれは GHQ の検閲官では起こりづらいわけで、ちょうど頃に結局内務省の検閲官たちがまた復活することによって、戦前の検閲のようなことが起こってくるということがあります。ですから検閲のは本当にせめぎ合うような形で、GHQ と内務省の検閲が あるところでは葛藤を起こすわけですけど、 GHQ がなくなった時にもう一度、亡霊のようにしてですね、内務省の検閲が蘇ってくる時が50年代にあるような感じがします。どうもありがとうございました。規制が細分化されて31項目があったっていうけれども、はい、それのリストみたいではないんですか。あ、はい、今日はちょっとお示しませんでしたが、あるんですね。非常に細かくこう分かれていて、連合軍に関する批判はダメだとか、項目は非常に多岐にわたります、ですから非人道的な表現はとか、いろいろこう31項目にわたって書かれていて、それに基づきながら全部チェックをしてたということになります。それリストはちゃんとありますので、はい、事前検閲と事後検閲の、違いが、検閲が内面からなるということも今説明していただいたんですけど、それに比べて警察機関の関係は、どのような関係でしたか。事前検閲と事後検閲の、違い。それは明らかに事後検閲の経済的負担は減ります。コストが断然違うので、GHQ としてはもっと事前の検閲の時間が長いだろうと判断してたんですけども、意外と問題が起きなかったので、早く事後検閲に変えていきたいというふうに考えました。でこれはコストの問題です。あと時間の問題で、明らかに事後検閲の方が効率的だと思います。で逆に主犯者にもっと大きい罰を与えた、もし事後検閲の場合だったら、すでに主犯してあるものを全部捨てなければ、はい、
そうですね。ですから前もってのチェックをしない分、出た時にダメだと発売禁止、いわゆる発禁処分になる可能性がありますから、出版社とか新聞社として非常にリスクが高いで、どうなったらいいかってことは一応トレーニングして覚えてるので、できるだけこうそうならないように出版社がしていったってことです。ですから今おっしゃった通りです。非常にコストが減ると同時に、出版社がリスクは負うことになるけども、検閲する側はリスクは減るっていうことになって、それがうまくいった理由の一つだなと思います。ありがとうございました。ちょっと小耳に挟んでるんですけれども、はい、よく検閲に引っかかると、紙があまり紙不足だったので、あまりその紙を配給ですね、はい、してもらえなかったっていうのもあるんじゃないですか。はい、そういう物質的な問題というのは非常にあって、検閲したりするともう GHQ は全部握ってますから、そこに行かないように、紙が行かないようにするので、印刷ができなくなる、出版ができなくなるということがおっしゃる通りだったと思います。ですから紙の問題というのは非常に大きかった。それが自分たちの自主規制につながった。そうですね。引っかかれば、検閲に引っかかってしまうと、その後出すことが難しくなっていくということがあるので、出版社にとっては避けていかなければならないことだったので、それで GHQ の検出すればうまくいったんだろうというふうに思います。どうもありがとうございました。他にも質問がいろいろあると思うんですけれども、なんか実際がリセッションを準備させていただきましたので、講義を進めながら理由がいいと思います。もう一度どうも、ご清聴ありがとうございました。